か、政治家のチラシっていうのは、こう自分がこうしましたよ、ああしましたよ、自分の思いが書いてあるのたくさんあるんですけれども、あんまり読む人のことを考えていないというのは情報提供っていう意味で作らせていただいていますね。素晴らしい結果を生んでくれたと思うんですけど、今回茨城市議選挙自体の総括をしたいなと思ってまして、茨城市議選挙は定数は28ですね。28議席に維新の会としては7名擁立しまして、選挙結果としては6名当選となりました。選挙での獲得議席とか、総数も含めて、それをどう捉えているのか、前回4年前も萩原さん選挙に出てるんで、そことの比較も含めて、今回の選挙結果を素直にどういうふうに分析していますか？そうですね、前回が、9名公認が出て、で当選したのが5名。で今回が、7名立候補して6名当選させていただきました。で得票数でいうと前回が2万弱で今回が2万2000強というので、4年間で、10% の上積みという形にはなっています。ただですね、ちょっと投票率が前回よりも下がった影響もあって投票数ですかね、それは下がっている中でいうと割合でいうとやはり前が確か 20% ぐらいだったのが 25% ぐらいですね。そういう意味では4年間の維新の会全体の活動、それが評価されたのかなと。なかなか衛生士、いわゆるね政令市以外の市なので直接的な活動っていうとやはり府の活動であるとか、吉村さんの、今でいうとコロナのイメージがコロナ対応をきっちりされてるっていうイメージが多いのかなと思いますけれども、地道な活動が評価されたのかなと。もちろん都構想の影響がどう出るのかは大阪府全体に影響する話なので、どういうふうに影響出るのかなと思っていましたけれども、思ったほどマイナスの影響は今回出なかったのかなというのが実感ですね。前回9分の5で今回が7分の6というところで、前回私新人候補だったので他の方の活動をきっちりと把握したわけではないんですけど、やはり活動が見えるような形でされている人がやっぱり当選したのかなと。で前回もやはり活動が見えづらい人が落選されたし、今回はちょっと、落選された方はどうかっていう話はあるんですけれども、通った人を見てるとよく動いてたかなというのが感想ですね。維新としては総得票であったり割合であったりも増えてきている。前回、9名出して5名当選ということで、今回、7分の6ということで、議席数も増えていますし、結果としては出す数も含めて、いいところを狙えたのかなっていうふうに思ってるんですけど、萩原さん言ったようになんていうかな、茨城って人口的にも28真ん中ぐらいですね。ですよね。真ん中ぐらいだし、選挙的にもそんなにばらつきがないので、住民投票が終わって都構想否決された後の大きな選挙ということで、この結果ってどういうふうに触れるんかなっていうのは非常に注目してたんですけど、住民投票の影響がゼロとは僕らも思ってはないんですけど、維新の支持自体は、萩原さん言ったように地道な活動であったり、知事の頑張りとかも含めて、底上げはされてるかなっていうのは感じたっていうところです。そうですね。活動しててもそういうのはありました？前回との反応の違いとか。そうですね。本当に前回よりも、私自身が新人候補から現職に変わったっていうのはあるんですけど、すごく反応が良かったですね。そうなんですね。クレームの電話も含めて、いろいろ怒られた、テレワークとかもありましたので、いろんな声いただいたんですけど、前回ってそういう声すらもあんまり聞こえてこなかったので、関心自体が高くなってる。そうですね。っていうのはやはり私個人というよりは維新の会全体に対してっていうのはやはり大きいのかなというのは、あとまだ4年前だと維新の会がそこまで浸透しきれてなかったのかなっていうのは今思うと感じていて、で我々の活動に対する理解っていうのも変ななんていう左手の方々のクレームみたいなのが減ってるので、そういう意味では認知度は出ているというか、浸透してきているのかなっていうのもやはり感じましたね。確かにね、知事市長も含めて、で衛生士と
か、基礎自治体の議員も増えてきたことで、地道な活動がこうボトムアップされたことで、維新って何者っていうか怪しいわっていう雰囲気よりかは、安心感を少しずつ持ってきてもらっているというところはあるかなと思っている。で、住民投票が終わっても、その維新政治に関しては、一定評価をまだしていただいているということで、すごいありがたいことですね。それに応えていきたいと思っているんですけど、総体としては、維新の票自体は4年前と比べると増えていて、活動も少しずつ理解されていっているというふうに感じている次第なんですけど、今回萩原さんせっかく来ていただいてるんで、個人的な選挙の話をちょっと聞きたいなというふうに思ってまして、このトップ当選っていうことは実際どう受け止めてますか？経過を見てトップだとね、